時間に停車中の列車は回送列車です。糸崎です。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。この列車は折り返し18時55分発普通姫路行きとなります。三原、西条、広島方面へは南蛮乗り場にお越しください。